マイカントリー・ティズ・オブ・ジー別名アメリカは、サミュエル・フランシス・スミスの作詞によるアメリカ合衆国の愛国歌の一つである。旋律は英国の国歌、女王陛下万歳と同一である。星条旗が採用されるまでは、事実上のアメリカ合衆国国歌であった。1831年、マサチューセッツ州アンドーバーのアンドーバーシオロジカル、セミナリーの学生であったサミュエル・フランシス・スミスが、この詩を書いた。友人である、ローウェル・メイソンから、ドイツ語歌集の訳詞を依頼された、サミュエル・フランシス・スミスは、ムツヨ・クレメンティの交響曲第3番の旋律に、着想し、愛国的賛歌としてこの詩の制作に入った。歌詞は、おおむね30分で書き上げられた。歌詞を受け取ったメイソンは、1831年の7月4日に、ボストンのパークストリート教会で行われた、独立記念日の祝賀会で歌詞を披露し、これが初演となった。その翌年の1832年には歌詞と楽譜が一般向けに出版された。1939年、リンカーン記念堂で歌唱するマリアン・アンダーソン。ありがとうございます。